はい、改めましてこんにちは。こんにちは。定例記者会見ということでお集まりをいただきましてありがとうございます。また日頃より、上総市の情報発信、また市民の皆さんの情報提供ご協力いただきまして本当に、ありがとうございます。今日は私の方からまず冒頭3点かな、お話しさせていただきたいと思います。まず最初はですね、ゴールデンウィーク大きな事業として泉谷茂さんにお骨折りをいただいてですね、行った頑張って上層市民の実行委員会の皆さんが本当に一生懸命、手作りでですね、やっていただきました。市としても全面的にバックアップをさせていただいて、記者の皆さん、マスコミの皆さんにも大変ご協力をいただいて、県内外に発信をしていただきまして本当にありがとうございます。まあ、泉谷さんも初めての町おこしイベント、手作りのイベントということで、プロに頼らずですね、市民の力で、運営をしようということでですね、もうずっと9日間上総市に泊まっていただいて、上総市民ともたくさん触れ合っていただいて、そして上総市内の飲食店も毎日のようにあちこち訪れていただいて、市民にも勇気と元気をいただきました。また復興米、このお米を大変気に入っていただいて、日本一おいしいお米だということで、PR も現在でもですね、あちこちで、今九州の方から帰ってこられたみたいですけども、現在でも上層また茨城の米ということで、全国各地で PR を継続してくれています。本当にありがたい限りで、上層市民も復興に向けてですね、大きな力をいただきました。このご縁、この感謝、この絆を生かしてですね、また今後ともいろんな形で泉谷さんには上総市のいろんなプロデュースも含めてですね、お力添えをいただきたいと思っておりますし、今回ご協力いただいた実行委員会、また市民の皆さん、市内の飲食店の皆さん、また記者の皆さんにもですね、改めて感謝を申し上げます。本当にありがとうございました。そして、2点目、ですけども、花火大会、この後ろにポスター貼ってありますけども、全国花火大会ランキングもトップ10入りしている花火大会まで成長してきましたけども、まだ詳細はですね、今煮詰めている段階でありますけども、今日私から言えるのは日程が決定をいたしました。昨年おととしと同じ8月11日山の日ですね、に決定をいたしました。のでそれを皆さんにご報告したいと思います。まあ、詳細はこれから実行委員会も含めて、例年とまた違った味を出していく花火大会にもしていきたいと思いますし、また全国からたくさんの方々にお越しをいただきたいというふうに思っています。そして、今日 の具体的な案件の一つちょっと触れますけれども、30年度の初議会ということが始まります。今回の会議ではですね、まあ、各公共施設、これの使用料の適正化ですね、それについて条例等々も含めて提出する案件が中心になっています。もう合併して13年上総市は経ちますけれども、合併以来三街道地区、石毛地区のこの公共施設の金庫という部分も課題になってきて、たびたび歴代の首長さん方もこの問題に対してなんとか適正化を図ろうということでやってまいりましたけれども、東日本大震災、また関東東北豪雨と災害も相次いで、なかなかここに踏み切るに至らなかったという点について、今回は思い切った形でですね、適正化ということで踏み切りたいということで、市民の皆さんにも議会を通じて、またこれまでもですね、いろんなご意見等々を伺ったり、広報でもいろんな皆さんの声をいただいたり、また説明会を行ったり等々を行ってまいりましたけども、今回の議会をもってですね、またしっかりと住民の皆さんに共感をいただける形の適正化に踏み切りたいというふうに思っています。
お施設の内容、また詳細についてはですね、担当部長からこの後説明をさせていただきたいと思いますので、よろしくお願いしたいと思います。以上です。